このゴールが決まったら俺と付き合ってほしい。分かった。いくよ。よっしゃ、決まった決まった。見て。今見てなかった。ごめん。ごめんじゃない。もう一回お願いしてもいい？う一回。分かった。よっしゃ、決まったぞ。見て見て。なんで足かいてんの？足かゆくて。は？入ったよ。ごめん。ごめんじゃない。おいおい。もう一回だけお願いしてもいい？次はちゃんと見ててよ。うん。おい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 。分かった。じゃあ私が入れたら付き合おう。分かった。見てて。いくよ。入んなかったから付き合えないね。なんで？だって入んなかったんだもん。